西洋から流入して約150年もの間、日本人をことごとく引きつけた競馬。今でこそスマホの中で平方メートルの概念がない競馬場の上を馬のような少女が駆け巡っているけど、今日は古典的な競馬場の近くまで超小トラ線を使って行っちゃおう。ハマモは馬娘も競馬もやってないけど、というわけで地形とかが無視すれば、東京都の大体真ん中ら辺にある東府中まで来た。特急は原則がっつり通過するから微妙に行きづらい駅だったり、今回はそんな東府中からひょこっと1駅だけ出ている京王競馬場線に乗る。平日は一つの番線1番線からしか発車しないから、ひとまず移動。1番線は今から行く駅、中競馬正門前駅しかやってこない。と休日は朝から晩までいかにも栄えてそうなお隣のホーム2番線から出るのに、こちらは小ぶりでチャチクっていかにも小ぶりの様相だ。ところで東府中のホームのさばき方はなんだか偏的で、123番線はここから八王子とか高尾とか、とにかく西に行く列車がやってくるのに、東新宿方面の列車は4番線だけ。それでも足りるっちゃ足りるけども、さて、先ほど10両の7000系が西へ西へとすっ飛ばしていったけど、この支線はなんと2両編成。ちっちゃいっていうか短い子が好きな、いわゆるショタコンは狂気乱舞かも。路線自体も短いのは言っている通り、よく見ると東府中に止まる種別が多いようには見えるけど、この駅に来る列車基本8割くらいは確定だから、実質確定で行くような駅。本数は都内にしてはだいぶ少なめで、20分に1本の間隔でゆったりやってくる。ラッシュ時間帯の京王線新宿は、特急が出発した1分後に確定が出るとかいう、とんでもダイヤなのに、こちらはラッシュ時間帯でも毎時5本で、とても喧騒からは程遠いのんびりさん。2両というこじんまりとした編成が、どこか申し訳なさそうに入線。車両はさっき堂々の10両で爆走していったのと同じ、京王7000系。さすがに顔の古さは否めないし、少し廃車も進んではいるけど、フルカラー LED 化やら車内表示器 LCD 化やらで、まだまだ生き延びそうな雰囲気は出ている。今だって、もう京王の中では最古参なのに、特急から支線運用まで、幅広い活躍を見せている。さて、幕がフルカラー LED に改造されたこいつに乗って、短い旅を始めよう。最近は京王5000系とかいう、ロングとクロスの二刀流で幅を利かせている車両も出たけど、この7000系はそんなハイスペック座席とは無論無縁で、オールロングシート、車両の回し方的には無縁じゃないっていうか、そいつの増備のたびにじわじわ廃車が出てるけど、この競馬場線では、1999年からワンマン運転が行われている。聞こえは悲しいけど、競馬場線以外にも、京王線のワンマン仲間はいる。それがここよりもっと西にある京王動物園線で、さらにそちらも1駅で終わる。中浜、でも競馬場線の方が、距離自体は短い。短いし20分間隔だし、東府中は特急通過するしで、路線自体の使い勝手が微妙なこともあってか、この路線が折り返して東府中に来た時、降りた客は家族連れたった一組だけだった。平日12時前の今、東府中から乗り込んだって、誰がどう見てもガラガラ、霊感ある人にどう見えてるのかは知らない。とにもかくにも、日常的に使われている路線ではないってことが分かったところで、絶対時速70キロ以上出さない路線を、しゃぶり尽くそう。終点に着く路線だから、早くいろいろ紹介しちゃおう。京王競馬場線はまあ名の通り、東京競馬場に連絡する路線だけど、この辺りは昭和初期、駅の移転やら名称変更やらが盛んに行われてきた、ややこしいゾーンで、その昔は東府中なんて駅はなかった。でも、今東府中駅がある場所の500メートル西側に、八幡前って駅があった。この当時東京競馬場は、まだ着工すらしていなかった。東京競馬場ができたのは1933年で、その2年後、臨時競馬場前駅ができた。ただしもうこの頃には、すでに先客というかライバルはいた。それが国鉄の下川原支線って言って、もともとその路線は砂利運搬の貨物路線だったんだけど、たまたま沿線に競馬場ができると分かると、元あった路線にちょいと手を加えて、東京競馬場駅を改良させた。当時は日付限定だったけど、後通年に、今武蔵国府八幡宮という、神聖な空間にずこずこ踏み入ってる競馬場線の改良はまだ先。移動中に願掛けもできるから、理想的競馬路線。ともかく話は京王線に、こっから少しややこしい。1937年には、
8万前は東府中に名前を変えた。もちろん今の東府中とは違う位置にある。それから1940年、東府中駅は臨時競馬場前駅の方に統合された。臨時競馬場前駅は名前が変わって東府中駅に。元いた方は消え、後にできた方は名前を乗っ取られ、漫画だったらどことなくバッドエンドっぽい感じの運命になった。それから競馬場線の開業は1955年、今みたいな感じに。ちなみに下川原支線は三田経路を走る武蔵野先進松戸伊勢の開業により1973年廃線に。今は府中本町駅にその座を明け渡している。武蔵野線は6両、南部線は8両、京王は2両で弱い。なんてことなく東京競馬開催日の京王は東府中に泊まる特急に加え、中競馬正門毎始発の特急を設定することもある。その他競馬場線開業60周年の時にはタッピングやヘッドマークを身にまとった車両も。いずれにせよ今も昔も競争激しいエリアだったと言えるんじゃないかな。そんなこんなで府中競馬正門前駅に到着。到着した列車は折り返してすぐに東府中駅に。20分間隔で2駅間を行き交うだけの悲劇のメトロノーム運用。メトロ車じゃないのにメトロノーム運用なんてね、やたら冷たい視線が。でも事実メトロっていうか都営地下鉄の8両車がここの運用は延々と任されたことだってあった。まあ土休日と限定的だったし、その辺ってこの運用はたった3年で幕を閉じたけど。ホーム上にあった待合室の中に潜入。ベンチが狭い。ベンチの上に荷物を置く不届き者を退治できる画期的な椅子だと思う。乗車券は帰る前に買っとけという至極真っ当な掲示があった。 IC カード分解マジレスするとチャージぐらいはしておいた方がいいかも。最近はモバイルスイカとかでオンラインでチャージできるって。うん、競馬場真ん前だからこんなタイプの広告だってある。一応臨時切符売り場も備わってはいるけど、改札の携帯も二昔以上前だし、直近で使われた痕跡がほとんどない気がする。今は改札口中央の簡易 IC 改札機がその代替を担っている感じかな。とりあえず改札を出よう。改札を出て直進すればすぐ正門。さすが正門前と名乗っているだけある。ライバルの府中本町と比べても門まで歩く距離は半分未満。あと看板の使い方がちょっとうまい。馬だけに今日ダジャレ言い過ぎてる気がするからちょっと寝た方がいいかもしれない。ちなみに改札からホームまでの間に階段は一段もない。駅構造的にも同じ階段なし駅の横須賀駅を彷彿とさせる。どっちの場所でも時代は違えど撃沈しないことを祈ってこの地に降り立っているはず。あ、金の馬、砂漠を駆け抜ける黄金の馬、アハルテケっていうらしい。かわいい。なんて言ってたらホームから列車が出るらしい。見送ろう。もともとこの駅には高所専用ホームがあったっぽいけど、今は使われていないどころか、撤去すらされている。ちょうど緑のフェンスがかかっているあたり、工事は今年9月30日まで予定だったらしいから、多分もういろいろ終わってると思うよ。さて、列車を逃した今、ここで20分待ってもあれだし、ちょっと京王線の府中まで歩いてみようかな。飲食店とかあるし、特急も止まるし、他の普通の駅ではまず見ないような掲示だってある。駅構内でダメなら駅から一歩出ればなんてこと言うのはやめて、とにかく府中まで歩こう。歩いて10分とはあるけど駅の北側に回る必要性。とりあえず駅の南側を目指そう。まずは正門前駅のそばを北側に歩いてみて、突き当たりまで行って左に曲がる。府中まで行けばさすがに飲食店の一つや二つは。曲がったら大通りをしばらく進む。しかし暑い。日よけ傘の力偉大。事実上2回曲がったら府中に着いた。 800m ちょいだから割と実用的な距離。府中競馬正門前駅の普段の利用客が少ないのはひょっとしたらこういうところにあるのかも。なかったらないで困る駅ではあるけど。というわけで以上、京王競馬場線だった。閑散としている時に乗るととにかく静かなローカル線の香りが漂うだけあって、中でも府中競馬正門前駅は京王直々に映画などのロケ地として太鼓判を押している。本線とは一風変わったまったり路線。平日にでも乗ってみてね。この後は府中駅中の C&C っていうレストラン京王が運営するカレーショップでカレーをうまーってやった。うまー。じゃあ終わろう。